グローバルマーケティングの遠藤大志です。今回は私の自己紹介をさせていただきます。グローバルマーケティング株式会社の営業支援部でプランナーを務めております遠藤大志と申します。新潟県長岡市出身で、高校を卒業するまで長岡市におりました。大学にはですね、新潟市内にある新潟県立大学という大学に進学をいたしまして、大学を卒業後にグローカルマーケティング株式会社へ入社いたしました。1年目にはですね、営業としてはもちろん、ウェブサイトやパンフレットといった制作物のディレクション業務、それから社内のプロジェクトのディレクション業務を務めながら、営業目標を達成いたしまして、2年目には全社の MVP を獲得することができました。営業支援部という部署におりまして、私は日々お客様の営業力強化のご支援をさせていただいておりますが、ここでは私の実体験をもとにしたお話ですとか、私のお客様のご支援事例をベースにですね、いろんなお客様のお役に立てるようにですね、日々セミナーですとかコンサルティングサービスを展開させていただいております。普段はこういった形で研修の講師をさせていただく機会もだんだん増えてきております。また学生時代からですね、私は野球を務めておりまして、これは年に1回あるグローバルマーケティング株式会社の組合のソフトボール大会の様子なんですが、こういった形でたまにこう体も動かしているというようなところでございます。日々、いろんなお客様にお会いする中でですね、いろんなお悩みをお聞かせいただいております。お客様の売上アップに直結するご支援をさせていただきたいというふうに思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。